なってね。えな奴らは射程じゃねえ。兄貴兄貴と言って勝手についてくる連中だ。相変わらず。若い奴からの人望はあるんだな。<laughs> もう他人とつるものはごめんだ。登場会に戻ってくれ。お前が必要だ。俺にとっちゃ必要のねえ。場所だ。ほっといてくれ。 話は姉さんから聞いた。そうか。ならなおさらだ。ほっといてくれ。そうはいかない。今は、組の存亡がかかってる。登場会がどうなろうと、俺には関係ねいお前は登場会に恩があるはずだ。今のお前があるのは、組と、道島組長がいたからだろう。 あんたにそんなこと言われるぎりはね俺はなキリさ。あんただけは信用していたんだ憧れの存在だったけど今は違う親父が殺されてから徐々に組はおかしくなった今はもう体張るだけの価値はあの組に残っちゃいな、ね、いよく分かってるじゃねえか お前の言う通り今の登場会にそんな価値はないカンブレンチュも金勘定ばかりして昔の意向はなくなったでもな俺はまだ信じてんだ何を風間のお父さんや島のそしてお前の親父さんがいた頃の強い登場会 もう一度あの頃の登場会に戻るにはお前が必要なんだ勝手なこと言えばがった一年前組をめちゃくちゃにしたのはあんただろうそうだだから俺はその責任を取りに来た <noise> 何しやがるどうだ少しは目が覚めたか 変わんねえな昔っから力ずくでことを動かそうとするそうした生き方しかできなかっただな俺も同じだ力で来る者には力で向かっていくだけだ 诶呀赢了 登場界の運命は全てこいつにかかってる俺は明日関西へ無傷じゃ帰ってこれないかもしれないだからお前に を任せたいんやふざけんな自分だけカッコつけてんじゃねえぞ登場会を頼むダメだ俺も行く何俺はな関西に借りがあるんだよ借り ?5 年前罠にはめられたんだそれ以来俺の人生は曲がっちまったとにかくその借りを返すまでは俺は極道に戻れねえ 何を言おうが無駄だたとえあんたが行かなくても俺が行くぞお前明日駅のホームで待ってるじゃあ 前、5年前誰に喧嘩をふっかけたんだ大見連合直さん合流会2代目会長郷田隆二今から会いに行く大見連合会長郷田陣の息子だ会長の息子バカだった俺はそいつの罠にハマったんだ罠ああ5年前合流会はカモル町にちょくちょく顔出すようになっていた狙いは 旧道島組かいや搭乗会の幹部だったら誰でもよかったんだ近江は搭乗会を続いて関西におびき寄せる腹だった当時荒れていた俺はまんまと合流会の挑発に乗った関西に乗り込んだのか一人でな合田隆二ってやつと察しの勝負するために関西へ飛んだだがそこで待っていたのは殺だった 刀法違反でまくられ臭い飯を5年も食う羽目になったまああんたの10年に比べりゃまだ短い方だがな俺はその合田龍二ってやつに借りがあるそれを始末しねえとは登場会背負って立つなんてできねえんだよそうか言っておくが近江連合ってのは半端じゃねえ裏でどんな話話かけてるか分からねえ の話用心してかかったほうがいいぜ。ああ keлесan ә